のバンミさんにお越しいただきました。こんにちは、ありがとうございます。はい、緊張します。やばー、うわー。皆さんこんにちは、鹿のバンミです。私、名古屋で撮影会モデルとかコスプレとか、あと名宝のイメージガールをさせていただいております。素晴らしい。そんなバンビさんに来ていただいて、今回は一緒にもぐもぐしていきたいと思います。もぐもぐもぐ、あ、かわいい。ずっとこんな感じかもしれない。今回いただくのが伝統寺商店街にあるアランチャさんのチーズオムレツハンバーグ丼です。チーズ入ってるんですか？チーズ入ってるんです。嬉しい。チーズオムレツとハンバーグとご飯と、あと台湾ミンチもいるんですね。実はこれ、実は 820g あるんですけど、そう、バンビさんこんな華奢な体して実は大食いなので、はい、一緒にこれチャレンジしていこうかなって思います。いっぱい食べるぞ。食べるぞ。いただきます。いただきます。食べると幸せになりますね、うん、生きててよかったってなる。ハンバーグ、うん、めちゃくめちゃこう肉肉しいです。いけました、ハンバーグ、うん、おー、分厚い分厚い。私もいっちゃおう。が一番好きですか？そうですね、一番大好物はオムライスです。おー、どんなオムライスが好きですか？うん、一番好きなのが、ソースはクリームソースがいいです。あ、そうなんですね。こういうデミグラスソースも大好きです。うわでもケチャップも好きです。全部好き。どんなオムライスでも、もうめちゃめちゃ受け入れていく。はい、受け入れていくスタイル。わー、え、中は？中は、え、それも何でもいけます。ケチャップも好きやし、ワッフルライスも好きやし、ケチャップライスも好き。あれ2回目それぐらい全部好きです。おー、バってかかってるの全部好き。わー、いいですね。ツイミーさんはどんなオムライスが好きですか？うわー。あ、でも、一番そのオーソドックスなやつが好きかもしれないです。ケチャップに、ま、くるんであって、はいはい、で、ま、ケチャップか、ま、デミグラスソースか。あー、そう。けど前そのアランチャさんで食べたミルフィーユオムライスにかかってたあのキノコのホワイトソースのクリームソースが美味しそう。めちゃくちゃ美味しかったです。じゃあ次はそれも食べに行きましょう。ぜひ。オムライスはいろんな楽しみ方、いろんな味があるからいいですよね。本当にね、組み合わせによって全然違いますもんね。台湾ミンチもすごい美味しい。あ、なんかひき肉のちょっとピリ辛なやついません？はいはいはい、あ、ここにいます。そこか。いました。あ、
本当だ。ちょっとピリ辛。ね、美味しい。超いいアクセントですよね。美味しい。卵と合う。ね。うん、大きいスプーンで頬張るのが幸せですよね。うん、本当になんかいっぱい食べる人は、うん、やっぱ一口が大きいんですよ、うん、一口でいけるとこまでグッていって、うんうんうん、それが幸せなんですよ、うん、ねえ、うん、タミさんってどれぐらい実際食べれますか、うん、例えばオムライスだったら、うん、どれぐらいのボリュームいけるんですか。ああ、今まで食べた中で一番大きいのだと、うん、お茶碗、ご飯がお茶碗6杯分、卵が6個分の、やば1キロオムライス食べたことあります。すごいどこに入るんですかそれ。この辺すごい。収まるのがすごいですね。ズイミーさんもだって 1.3 キロどこに入ってくるんですか。オムライスってこの卵がトロトロしてるから、うんうん、飲めちゃうんですよね。わかる、うん、そう、オムライスって飲み物みたいで、うん、そうなんですよね。そう、なんかカレーは飲み物とか言うけど、うん、オムライスも負けないぐらい飲み物してる、うんでもバンビちゃんそんだけ食べると、まあ、普通だったら、うん、あの太るじゃないですか、うんうんうん、で私はあのこの1年で、うん、あの5キロ太ったんですけど、うん、本当ですかノーガードでいっぱい食べると、うん、こうなるんだなってなったんですけどバンビさんって、はい、体型維持のためにって、はいはい、なんかしてることとかってありますか。なんか食べるときはすっごい食べるんですけど、うん、食べない日本当に食べなくて、もやしにポン酢かけて食べてるとか、わかめに青じそかけて食べてるそれは、うん、あえてそうしてるんですか。なんかセーブするためにそれもあるし、なんか明日はいっぱい食べる予定があるから、うん、今日は我慢してた方が明日美味しく食べれるなって思って偉い偉すぎますね、うん、それ。いやいや、マンビさんの体型維持の秘密は、うん、わかめ。わかめ、カールごどん、もやし。もやしちょっと頑張ります。一緒に頑張りましょう。頑張ります、うん、よくズイミーさんの動画見てますね嬉しすぎる。たこ焼きの動画が好きすぎてサクタコさん。そうです、うん、そうです。カッタにあるサクタコさん、はいはい、そこの泳がせマヨネーズって、それです、それです。あれ美味しそうすぎて、あれはやばいです。やばいですか。やばいですね。あれはマヨネーズなんですか、あの白いのは全部。そう、なんかマヨネーズの、うん、マヨネーズに何か手を加えた、うん、もうちょっとサラサラな感じのソースなんです。マヨネーズ、マヨネーズ。食べたい。バンビさんが何個食べられるか、うん、なんか見てみたいです。あー、やってみたい。うん、多分すごいことになりそう。いやー2人なら何個いけますかね。2人なら、うん、まあ、100個100個で。200個。チャレンジします。チャレンジします。すごい、ハンバーグの重さでご飯がピジョンってなってる。こんな分厚いハンバーグなかなかないですよね。ないですね、うんうん、あ、これぐらいあります。やば、うん、私バンビさんのことはそのパチンコ屋さんのでっかい看板で多分何年も前から、うん、あの見て可愛い子って思ってて、でもそんななんか違う世界の人みたいな感じだったんですけど、うん、そうだけどバンビさんは、うん、なんかどうやって私のことをしてくれたんですか。私はおいなごちゃんのサイト見てた時に、ついみさんがあの着物を着て帽子でお団子を食べてる写真ですかね。おお、多分あれを見た時に、うん、何この方って調べたのが、おお、最初かもしれない。え、割と前ですよね。嬉しいです。なんかツイッターで、うんうん、なんか通知のところに、うんうん、あのバンビさんのアイコンがいた時があって、はいはい、えってなって、うんうん、あ、なんか可愛い子がいると思って飛んで行ったらバンビさんで、はいはい、でフォローされていますって出てて、はい、絶対5フォローじゃんとか思
そこからはもうひたすらバンビさんの可愛い写真が流れてくることがもう癒しです。嬉しいです。やばい、ああやばい、崩壊倒れちゃいそう。やばいやばい、ああバンビさんってベビーフェイスを生かしたようなメイクされているじゃないですか。なんかこだわりとかってありますか？こだわり、垂れ目の女の子が好きなんですよ、すごく。垂れてれば垂れてるほど好きなんですよ。垂れてれば垂れてるほど。だから頑張ってこの目を垂れさせるようなメイクをしてます。目を垂れさせる。この辺に色入れてみたいな。あ、そうですそうです。涙袋も下に向かってこう伸ばすみたいな感じのにこだわってます。すごい。一番この辺に時間かかってます。目もめっちゃこっちりですもんね。本当ですか？そう。でもあんまりこう、まつげはあんまグンってやらないんですね。そうですね、私は目の位置をこの下に見せたいので、なるべく下に下に下ろしてますね。あ、研究してます。わー、すごい。休みの時はひたすら YouTube に行ってますね。ジャンルで言うとどんなんですか？ジャンルで言うと、それこそ音楽系の YouTuber さんとか、なんか商店街の食べ歩きグルメとか。やばい、食べ歩きやばい。か、VTuber さんとかよく見てますね。おー、カンビさんは YouTube やらないんですか？なんか大食いとかグルメの YouTube 見てるっていうことだったんですけど。やりたいなと思ってる所存でございます。所存でした。所存でございます。そうなんですよ。お家で一人でもぐもぐしたり、食べ歩きしたり、したい所存でございます。あ、楽しみです。見てくれますか？めっちゃ見た。毎日多分再生します。私も見ます。すごいいっぱい撮影会してるじゃないですか。撮られる時のポイントっていうかこだわりみたいなのってありますか？全身を撮る時に体が S 字になるように、体をキュッてやると綺麗に見えるっていうのを教えてもらったので、それを意識してます。おお、すごい。だからこの辺とか撮影会話にめっちゃ筋肉痛になります。すごいしなやかな感じに見えるけどめっちゃ力入ってるね。そうですね。実はめっちゃフンってなってます。この間写真集の撮影があったんですけど、水着を着てたので。見ました。あ、写真見ました。恥ずかしい。多分普通に私買いますよ。恥ずかしい。ありがとうございます。そう、あれの撮影の時とかすっごい大変で。あ、確かに。なんか水着は全部出ますもんね。そうなんですよ ね、 ね、隠せないから。でも見せるとこは見せたいし、隠すとこは隠したいしで、もうすんごいなんかすんごい体勢になってたんですよ。次の日本当にバキバキでした。でもその筋肉痛を味わうと、あ、昨日の自分頑張ってたんだなってちょっと嬉しくなります。体型維持のためには、食べるときは食べるけど、食べないときはマジで食べないみたいな話でしたよね。はいはい、なんか運動とかしてますか？運動がすっごい苦手なんですよ。同じです。同じです。できればしたくないですよね。したくないです。だからあんましないけど、最近ちょっとご飯が美味しすぎていっぱい食べちゃうので、寝る前に10分間だけストレッチをやってます。そう、それだけでこの状態ってことですか？すごっ。確かに。ちゃんと毎日やるっていうの偉いですね。毎日、たまにサボるけど。毎日一応やってます。すごい。
卵トロトロですね。ね、すごい、うん、ね。結構時間経ってるのに。うんうんうん。来年なんかやりたいこととかってありますか？うん、私地元が岐阜県の高山市なんですよ。うんうん。なので高山が大好きなんですけど、もう地元高山に携わったお仕事何かできたらなって思ってます。素晴らしい。なんかほんとちっちゃい漬物屋さんのポスターとかでも、ちっちゃいお仕事でも何かやらせてもらえたらなって。ね。うん。だから高山市の人に届いたら。ぜひ。ね。うん。この前もなんか撮影会もされてましたよね。あ、そうなんですよ。私がずっと高山で撮影会したいしたいって言ってたら、うん、いつもお世話になってる撮影会の主催者さんが、うん、うちでするみたいな言ってくださって、そうなんですよ。構えてくださったんです。自分が好きな場所に来てもらって、うん、で今一緒にこう過ごして、はいはい、なんかこう作品も残せてすごいですよね。超嬉しかったです、でママにこう写真見せて、うん、ここで撮ってきたんやろって言って見せたら、あ、これあんたちっちゃい頃よ言っとったにって方言が可愛い最終的に観光大使みたいな、ね、やりたいです。狙っていかないと。そうですね、高山のいいところいっぱい知ってるので、おいっぱい発信できたらなって思ってますね。秋とかに行くと、うん、食べ歩きもしやすいしまた食べ歩きご飯も美味しいし、うんうん、なんか過ごしやすいんですよね高山って。へえ、暑すぎず寒すぎず。寒すぎないですか？寒いかも寒いかもですよね。冬はめっちゃ寒いかもです。ですよね、うん、なんか雪がすごいイメージです。そうですね、うん、なんか一番積もった時だと朝起きるじゃないですか、うん、まず庭がこの雪で埋もれてるんですよ。え、車の窓ガラス、うん、窓ガラスのあたりまで積もってるので、え、もう車乗れないんですよ。うお、やばいですよね。やばいですね。一晩で積もったとかじゃないんですけど、うん、積み重なってこのぐらいまで積もってましたね。そんなの見たことないです。本当ですか？うん、最後の一口です。よいしょよいしょ、いただきます。いただきます。うん、幸せだ。おいしかった。おいしかった。完食。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかった、入りました。入りました。そう、実はこの後、うん、ケーキ食べます。イエイ。ケーキ編もぜひぜひ見てね。見てね。ではまたお会いしましょう。お会いしましょう。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。